エモエモ、こんにちは、エモコです。今回は iPad のクリップスタジオペイントをレビューします。クリップスタジオはイラスト SNS のピクシブで一番使われている人気お絵かきソフトです。すごくお絵かきしやすいので、私もパソコン版を愛用しているのですが、パソコン版はパソコンやペンタブがないと使えなくて、これからデジタルイラストを始める人には少しハードルが高いので、今回は誰でも簡単に使える iPad 版を紹介したいと思います。 iPad 版はパソコン版とほぼ同じ機能が使えて、お絵かき初心者の人でも描きやすいと思うので、まだ使ったことがない人はこの動画を見てぜひ使ってみてください。それでは行ってみましょう。使用するのは iPad Pro 12.9 インチ2021年モデルです。iPad 版クリップスタジオのいいところは、 iPad と Apple Pencil を買うだけでプロの漫画家さんやイラストレーターさんと同じ環境でお絵描きできるところです。パソコンの液タブはタッチ操作できないものが多いのですが、 iPad は指のタッチ操作に対応していて、スマホに慣れている人はパソコン版よりも直感的にお絵描きできると思います。例えば書き間違えた時には画面を2本指タップで一つ前の状態に戻れます。戻りすぎたら3本指タップでやり直しできます。キャンバスの回転や拡大縮小、移動もタッチ操作で直感的にできるようになっています。色塗りの時には長押しでキャンバスにある色を拾えるスポイトが便利です。 Apple Pencil だとペンをダブルタップしてペンと消しゴムの切り替えができるのもすごく便利です。あと Apple Pencil は筆圧感知や傾き検知に対応していて書き心地がすごくいいです。パソコンの液タブと同じようにペンの筆圧や傾きで線の太さや色の濃さを調整できるようになっています。特に鉛筆は本物の鉛筆みたいな線を描くことができて楽しいです。 iPad に紙の質感のフィルムを貼ると本物の紙に描くような感覚でお絵描きが楽しめると思います。クリップスタジオは水彩風の筆や油絵風の筆などいろんな画材のブラシが使えて、それぞれに細かい調整もできます。最初から入っているブラシの他にも、マセッツで素材を探すをタップすると他のユーザーさんが作ったブラシをダウンロードして使えます。ブラシの他にも 3D 素材や背景素材など約7万点以上の素材をダウンロードして使えるのですごく便利です。あとクリップスタジオには線画を描くときに便利なベクターレイヤーという他のお絵描きアプリにはない機能がついているので、線の修正がしやすく綺麗な線画が描きやすくなっています。例えばはみ出した線をペンで触るだけで簡単に消せたり、拡大してもぼやけなかったり、簡単に線の修正ができてすごく便利です。ベクターレイヤーについて詳しく解説した動画も作ったので、線が綺麗に描けなくてお悩みの人は見てみてください。クリップスタジオのすごいところは、一つのソフトでイラストだけでなく漫画やアニメも作れるところです。他にも漫画やアニメを作れるソフトはあるのですが、イラスト制作の機能が弱くて絵が描きづらかったり、新しいソフトの使い方を覚えないといけなくて大変なので、イラストだけでなく漫画やアニメも作ってみたいという人にもすごくおすすめです。私もたまにクリップスタジオでアニメを作るのですが、使い慣れたクリップスタジオでイラストを描いてそれをそのまま動かせるので、アニメ制作のソフトとしてもすごく使いやすいと思います。あと iPad 版はパソコン版と違って好きな場所でお絵描きできるのがいいです。気分転換にソファーでくつろぎながら描いたり、ベッドで寝ながら描いたり、外出先でも描けるので、気が向いた時にいつでもお絵描きできるのは iPad 版のいいところだと思います。クリップスタジオはマルチデバイスに対応していて、スマホやパソコン、タブレット PC でも使えます。作業環境が変わっても使い慣れたソフトを使い続けられるのはいいと思います。他のお絵描きソフトはパソコン版だけで iPad 版がなかったり、マルチデバイスに対応していないものが多いのですが、クリップスタジオはスマホでもパソコンでも iPad でもほぼ同じ機能が使えるので、せっかく覚えたソフトが使えなくなる心配がないのは嬉しいです。クラウドサービスにも対応していて、描いた絵をインターネット上に保存できます。クラウドを使わず iPad 本体だけにイラストのデータを保存すると、 iPad が壊れた時やアプリを削除した時にイラストのデータが消えてしまいます。
クラウドサービスの使い方はクリップマークのアイコンからクリップスタジオに移動して画面の上にある青い雲をタップ。クラウド設定でクリップスタジオ表示時とログイン時に作品の同期を行うをオンにしておくと安心です。ついでに素材とアプリ設定のバックアップもするといいと思います。パソコンと iPad を両方使っている人は iPad 版で書いたラフをパソコン版で開いて清書したり、外出先でネットにつないですぐに修正できるのもすごく便利だと思います。最初に Pixiv での使用率が一番多いと言いましたが、使っている人がたくさんいるので、ソフトの使い方でわからないことがあってもネットで調べればすぐに解決方法が出てきます。 Clip Studio Ask というところで質問すれば先輩ユーザーが教えてくれます。この下にあるクリップスタジオ Tips ではソフトの使い方やお絵かきに役立つ情報を知ることができます。このようにコミュニティが充実しているので絵が早く上達できそうです。次は iPad 版クリップスタジオの気になるところをいくつか話していきたいと思います。今回 iPad で初めてクリップスタジオを触る人は気にならないと思いますが、 iPad はキーボードが別売りなので、パソコン版を使っている人はキーボードのショートカットが使えなくて少し戸惑うかもしれません。そんな人はこのような Bluetooth キーボードを使うとパソコンと同じショートカットが使えて便利です。ただ iPad 版 Clip Studio は iPad だけでも操作しやすいような機能が用意されているので、無理にキーボードを使わなくてもいいと思います。このままだと使いたいツールに到達するまで少し大変なのですが、エッジキーボードによく使う機能を設定してボタン一つで呼び出せたり、コマンドバーやクイックアクセスを使うことでボタンの配置を自分好みに調整できるので、よく使う機能を厳選して表示すればキーボードや片手デバイスがなくても iPad だけでサクサク作業できるようになります。iPad 版はパソコン版のようにボタンにカーソルを合わせて機能名を確認できないので、ボタンを押すまでどんな機能か分かりづらいのですが、クイックアクセスに置いたボタンは機能名も一緒に表示してくれるので、初心者の人でも迷わずに作業できると思います。このように使いながら自分好みのレイアウトに変えて作業効率を上げられるのもクリップスタジオのいいところだと思います。 iPad 版クリップスタジオは課金制なので使うのを迷っている人もいると思うのですが、30日の無料体験が用意されているので、まず最初にじっくり試してから使うかどうか決められるようになっています。無料体験の始め方はまず App Store でクリップスタジオのアプリをインストールして、初めて起動した時にこういった画面になるので、初回のお申し込みの方最大3ヶ月無料をタップします。ログイン画面になるので、こちらから新規登録してクリップスタジオアカウントを作ります。メールアドレスを入力して、届いたメールの URL をタップして、ハンドルネームとパスワードを入力、利用規約にチェックして登録完了です。クリップスタジオで開きますかと出るので、開くをタップします。先ほど登録したメールアドレスとパスワードでログインします。するとどのプランに申し込むのか選ぶ画面になるので、30日間無料のこの申し込むをタップします。ここに書いてある通りサブスクリプション、アプリの課金のことですが、30日の無料期間終了後にお金を請求されることはありません。無料体験で気に入った人は有料版を契約しましょう。 EX とプロの違いですが、 EX は漫画やアニメの機能に制限がないなど、プロよりも高性能で価格も高くなっています。お絵かきがメインの人はプロで十分だと思いますが、 EX が気になる人は公式サイトで違いを確認してみてください。支払い方法は月払いと年払いが選べて、年払いにすると大幅に割引されるので、長く使う人は年払いの方がかなりお得だと思います。最初の3ヶ月は無料で使えて、4ヶ月目から課金が始まるのですが、解約しない限り自動で課金され続けるので注意してください。解約方法は他のアプリのサブスクリプションと同じです。 iPad の設定アプリを開いて、左上の自分の名前をタップすると表示されるサブスクリプションから解約できます。
というわけで、 iPad 版クリップスタジオペイントは iPad と Apple Pencil を買うだけで手軽に始められて、プロの漫画家さんやイラストレーターさんと同じ環境でお絵描きを楽しめるので、まだ使ったことがない人は無料で試せるので、ぜひ使ってみてください。 iPad を持っていない場合にはスマホ版や Chromebook 版もあるので、気になる人はそちらもチェックしてみてください。このチャンネルは iPad の便利な使い方やお絵描き関連の動画を投稿しています。この動画が参考になったよという人はチャンネル登録や高評価、コメントなどしてもらえると動画を作る励みになるので、よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。